本日は筋トレに関する雑学。パート1。毎日同じ筋トレメニューを続けると筋肉が適応してしまい効果が薄れる。身体の変化がわかるまで最低でも9週間かかる。トレーニング習慣のある人が筋トレをやめた場合、1ヶ月あれば変化する。筋トレ後にサウナに入ると水分不足で筋肉がつきにくくなる。筋トレ中は筋肉が減り、その後の休憩で筋肉が増える。1日中寝て過ごすと筋肉が減り、約 0.5% 筋肉量が低下する。スクワットをすると全身の筋肉が成長する。ランニングと筋トレを一緒に行うとランニング時の脂肪燃焼効果が高まる。